이나양 찍지나 간 노래 유지래 이나양 내처럼스러 찍라비아요스 もしかしたら間違えてるかもしれないけどちょっと皆さんの前にちょっと言いたいことがあります。 베베 낭라 베기 낭라 예비 내술 낭베기 내술지로 낭베 추기 내술당 리빙 낭라 예비 낭베 추기 내술니 때에서 잡아두스 それは今チベットに起こっているその仏教界のと人々の関係と日本人と仏教の関係は少し似ているところがある気がします。 테네티 네츠디 가르레스나 룩설기 낭비 최대 하이잭 제두스 どう似ているかというとその形式だとか伝統だとかっていうものがその教え自体を乗っ取ってしまっている状態になっているというところが似ていると。 테네 타티디 페 뇨그자티 페 마시기 깔레카북 뇨르지와레스 これはすごい難しい問題が伴っています。 룩소디 메나 먼저 미기 조와 미 세컨드기 깨샤셰셰기 말해 룩소 메나 その難しい状況というのはその形式だとか伝統がないと私たちはコミュニケーションだとか、펜순 제와제셰기 말했어 룩소디 메나 そうですね人と人とがこう関係を持つことうまく結びつけることができません。 이나양 룩소디 슉 채타나 테네 고야기 최대 테네 양은 뉴르도 두보차나 메바차로그도스 一方そんな形式やその伝統なんですけれどもその形式だとか伝統だっていうのが力を持ちすぎると一番肝心なその教え自体というその知恵の方ですねがすごく少なくなってしまったりあるいはなくなってしまうことがあります。 테네 룩소 세긴티 미기 저자바레스티 その伝統っていうのは人が作ったものです。 테네 미기 조야테양 룽바 소소 정체 소소 테네 미릭 소소기 초와 당 테네 쩨람 딘데 당 뚠네 딘 룩소레레 조요레스 その形式だとか伝統だっていうとかというのはそれぞれの国々や地域やその民族ごとに自分たちの生活に合わせて形付けられていくものです。そういうわけでとても変化しやすく変わっていくものです。양 룽바 젠달라 펜토다 마토양 테솜레스 そうです。また伝統とかその形式っていうのはある地域ですごい有効なものは他の地域に有効かというと必ずしもそうじゃないことが多々ありえます。でね초치네 베베나라양 나준 로충충 디소기 낭비취디 룩소 닝바지레 삼네 낭비취를 도낭마 제케 망부두스 먼저 베베나라 最近チベットの方でもその若い年代の子たちは仏教のことがすごい遠い昔の何かそういう遺産のようなふうに捉えるような子も増えてきているようです。 저랑도 재팬라 디나시 요사레 나랑들이 따두가나 で私がちょっと日本の方々を見た感じの感想で言うとそんな若いチベット人の子たちに似た感じの印象を持っていらっしゃるんじゃないかなと思います。 낭비취디 지 룩솔닝바 낭진체 나준 테수시라 시라 도낭 매바지 나준 로충충 young people 테서 시라랑 도낭 매바차니 가르레스나 낭비취디 룩솔닝바 테지를 팔렙네 でそのチベットの方では仏教のことなんかっていうのがすごいもう昔のことであまり興味を持たなくなって勉強しようとかっていう感じがすごい少なくなってきています。이나양 다당에 라바나시
룩소디 nen가 전부 차대요 양 룩소디 맨날 양 같이 셔야 민도 でも今先ほど申し上げたようにそういう形式だとか伝統がなかったらまた何も起こらないっていうことも覚えていく必要があります。 디링한 디나 용어가 그런 딘데 용 요마디 처럼 때에 네 깨셔셨나 처럼 때에 냥기래 그런 딘데 그게 비좀센지 그라디 例えばその形式だとか伝統だとかっていう例として私は今こういう赤い服を着てチベットの伝統的な服装をしているので皆さんちょっと敬意を持って教えを聞くんじゃないかな。 네 삼로 땅송 nga mayong hone dina mayong nga pa haraji kusikindile do trasel jika tene tende jine yonggo mendo chanson tende yongno chirong peche chegas la yongmi maradala ちょっとこの公園を来る前ちょっと考えたんですけれども原宿の方に行ってその黄色いカツラとかをかぶって来ようかなとか思ったんですけどもしそうしてたら多分今いらっしゃる方の半分ぐらいは書いちゃっていらっしゃるんです다 말랑서 드링 깨셔야지 록도 냠보 셔야 인식이 와레스 で今日の講演のテーマは、チベット語日本語ではそうですね先入観の継続罪ということをお話ししようと思っています。 근데 게 록도 냠보 셔야지 말랑기 냠용기 때문에 직직이 셔야 메스처럼 솔라 でこの先入観への継続罪ということなんですけれども私の経験に基づいてお話しすることはちょっと一つもないかもしれません。 대블로 말랑기 개겐산의 추 냠바데 리와인드 제네 플레이백 책임스 で経典を読んで学んだこととそれで自分の先生方から教えてもらって学んだことを思い出しながらお話ししたいと思います。 강화레스나 냠렌 바마랭아 냠렌 제투기민두 なぜなら私は修行者実践者良い実践者ではないからなんです。 제상 록도 슉챔버레 なので先入観だとかっていうのは私はすごく強いです。 데인드카노 록도기 냠보 나랑기 냠용기 땡 셔야 메스 なので私の経験に基づいては今日はお話しすることはありません。 야. 다 저랑스럽게 라바인스 최당 룩소티니 가가레스 もう一回確認します。私は先ほど申し上げたように仏教教え自体とその伝統だとか形式だとかっていうのは別々のものです。 근데 최대 자디나지레스 자 そのダルマブッダの教えというものはこのカップの中のお茶のようなものです。 자디나지 룩소티 갑디나지레스 形式や伝統というのはこれ例えるとコップのようなものです。 근데 갑디메나 자퉁야 때즈 깔레카버레스 락바기 퉁네 디기레 でもしコップがなかったらばお茶を飲むのはちょっと難しいです。でも手で飲むことももちろんできますけどちょっと大変です。 이나양 두준 나랑도 미기 자기 섬노시라 땅에도 깝이 약보당 깝 셋보당 말보당 정부당 딘제기 깨샤망부 셰년 저기도스 でも私たち今最近見受けられるのはそのいいコップで金色のコップだとか赤いコップだとか緑のコップだとかもそのコップがいかに綺麗かっていうのだけに興味を持っていらっしゃる方がすごく多いように思います。 근데 록도기 냠보 뭐마디 자들에도 그랬어 でその先入観だとかそういうものの本当のその解毒剤というものは、カップではなくてお茶の方になります。 최대 록도기 냠보 뭐마디 최대 つまり先入観への本当の解毒剤というのはその教え自体ということです。
ページじゃごす。一つ例を挙げたいと思います。낭박이 수트라 낭라 창사 잡당 웨딩 세리머니 요아마레 仏教の経典、代表的な最も中心な大蔵経典になるんですけれども、その経典の中には、結婚式のやり方についての記述や説明というものは一つもありません。 창사 잡두가나 부기 딘데 제거레 부모게 딘데 제거레 갈라 딘데 강거르생 딘데기 수트라 낭라 요아마레 経典の中には、花婿はこういう服を着て、花嫁はこういう服を着て、そしてこういう仕草をしなさいという説明は一つも出てません。 지당 라만라당 게롱라부티슬라 나니 창사 잡기 유 진납 나로 낭스나 근초숨라 손데기 면남라당 다시기 직제라서부터 된 메토토르 딘데 제기제 이나양 융 창사 잡당 딘데 잡거래 삼니 예수단 뜻으로 열어봐 딘데 요아 말했어. で仏教ではそういうふうにもし花嫁と花婿がお坊様のところに来て、お祝いしてくださいというお願いしたならば、ですね、お祈りをちょっと簡単にしてその花をこう巻くような形でその祝福を与えてくれる程度なんですけれども、つまりキリスト教みたいに結婚式のやり方みたいな、詳しい説明とかはありません。で강하래서나 낭박이 룩소당 낭백이 따와당 뜬네 창사 잡거나 부지 드나자 부모디 드나자네 때네 미탁바 쉐거스 미탁바 다 저랑이 찍제나 창사 잡투기 여지리 찍제나니 신로그 여지리 찍제나 드린공다 카텐로그레 센틴데 쉐거스 미탁 덴바 쉐거스 そうですね。もし本当にブッダの教えに沿って結婚式の何かセレモニーをしたならばどんなふうになるかというと、手前に花嫁と花婿がこう座っていたとしたらば今晩あなたたちは別れるかもしれません明日死ぬかもしれませんというような真実を説くことにきっとなると思います。 저런이 다 다네 받은 마시버도 되는 집을 용기래 생들을 남나 준 자그랬어 준 あなたたちが、死ぬまで末永く幸せになりますようにってもし言ったならばそれは嘘になりますと。 대힌두가나 때는 낭바당 낭백이 최당 룩소니 퉁기 말을 써야 되니스 そういうわけで 미기 룩소당 낭백이 최니 퉁기 말했어 そういうわけで私たちのその伝統だとか習慣だとか形式だとかとブッダの教えっていうのは矛盾するし相反するものになってます。 낭백이 최대 남들라 낭백 최대기 미국 엄마한테 가르쳤으나 뇌복이 내출 때 하코투비한테 간단비 내출 엄마한테 가리민데 하코투비한테 낭백이 미국들었어 仏教の究極的な目的はそうですね真実を特定して理解することということに一言にまとめることができると思います。